お前の言う絶対っていうのを信じていたかった。君はどうしてそこまでマスターに尽くすことができるんだい？一途といえば聞こえはいいけれど、私から見れば異常ですよ。もう二度とあんな思いをするのは。やっと取り戻した。キレン、どうしてるかな。変わってしまった自分、知られたくなかったから。あいつは俺にとって誰よりも大切な友達なんだ。オズはいつだって自分に厳しかった。俺はそんなオズが誇らしくて眩しくて。これからは何があっても俺がお前を守るんだよ。ギルとアリスが一緒ならきっと平気だもんね。どれだけ格好悪くても情けないとしても、お前が俺の自慢の従者であることは何も変わりないから。僕は何があってもおそばにいますよ。僕らは光ではなく影の部分でつながっているんです。僕は決してあなたを裏切りません。そして誰にも傷つけさせない。キル、ごめんな。俺ずっとさ、お前に重いものを背負わせてきちゃったんだな。お前がいればそれだけでいい。もう決して失いたくないんだ。そのためなら俺は何にだってなれる。俺はお前の全てを受け止めたい。